の下にぶっ込んでます。手賀沼周辺マップ、周遊マップ。サイクリングロードがやっぱ人気なんだね。あ、おしっこした。よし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 。すごいじゃん。気がついたら花が全くなくなっちゃった。なんかあっちにも列があるし。何列？真っ黒くんだね。これだけでもね、待ったから。ランドポート味ヶ浦さんに決定いたしました。潮干狩りができる。やったことだ。私はもうレシピを調べております。ほら、直で見るんじゃなく、奥に見えるのが霞ヶ浦です。緊急事態。残念なお知らせです。おはよう、ニコメリ。ご飯じゃないか。ご飯の時間じゃない。ねえ。ご飯じゃないの。ご飯食べないの。メリさん、おはようございます。うわ。おはようございます。おはようございます。安心してください。何ですか。履いてますよ。どういうこと。履いてますよ。いいえ、履いてるだろう。全然見えてるから。ご飯の時間ですか。はい、朝食屋のハルピンの朝ごはん屋さんです。本日のお客様は何名ですか。お一人ですか。連れがいます。メリー、来なよ。お連れ様は何盛りですか。大盛りです。6時半に起きちゃった。早っ。すごいね、快適な気温だった。朝でも起きた時はちょっと寒かった。トッピングはささみでよろしかったですか。トッピングはささみとお肉両方入れますね。すごい勢いが。ちょんまげくんもしっかり食べております。ごちそうさまでした。鬼快晴です。うん、あ、気温いい感じ。風が涼しい。椅子戻しちゃおうか。うん、みんな一旦そこどかなきゃだよ。一旦ね、このコットとかをどかさないと回んないんですよ。危ないっつっての。おいでおいで。この下にぶっ込んでます。いや。はい、メリー頑張ろうね。ちょっと待ってね、私靴履くから。よいしょ。うんち出ました、メリーちゃん。はい、よかった。はい、よかった。よかった。はい、おめでとう。はい、行くよ。手賀沼周辺マップ、周遊マップ。そこから見えるけど、すごい綺麗だよ。なんかもともとすごく水質が悪かったんだって。それが今はいろんな鳥とかも来るぐらい綺麗な水質に変わってきてるんだって。へえ。おお、沼見える。おー、すごい。サイクリングロードがやっぱ人気なんだね。あ、なるほどね。うんちしないよね、君は。昨日もメリーはもう短パンだった。あ、おしっこした。よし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 。すごいじゃん。えらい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 。メモする。あら、メリちゃんもできた。メリちゃん結構できるんだよね。いい散歩コースだ。ね、広いな。ここの道の駅。あっちのさ、うん三角屋根の方が多分、駐車場がもう開放される。そろそろ。そうだね。あ、昨日見たもんね。うん。8時45分開放だから。8時47分だ。わあ、もうみんな入ってるよ、きっと。この花さ、蜜出るじゃん。飲むと。うん。小学校の時、自分家の近くにこれ咲いてて、うん、もうずーっとこうやってやりすぎて気がついたら花が全くなくなっちゃった子供の時。2個吠えないよ。頑張れよ。頑張るよ。ファイト。頑張れよ。2個ファイト。よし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 。はい、えらいえらい。ねえねえ。よしよしよし。やったね、ニータ。よしよしよし。すごいすごい。すごくない？列。なんかあっちにも列があるし。何列？とりあえずここにやっぱ入る列ですね。25周年祭ですからね。フジテレビだ。さあ、ニコのどれかな？ニコがキャンピングカーが自分のだと思って。もうないんだよ、キャンピングカー。もうないよ、キャンピングカー。さあ、どれですか？あ、これこれらしいです。すごい。すごい。さすがにいた。一瞬キャンピングカーをバースくんだと思った。真っ黒くんだね。おはようございます。おはようございます。斉藤です。はい。暑いな今日は。
ニコちゃんもちょっとハーハーしてる、歩いてきて。ここはですね、道の駅湘南という千葉県のはい。柏市の道の駅におります。6号線の旅2日目になるんですけども、といっても1日目は本当何も移動しかしてないから、うん。はい、今日から旅の始まりでございます。今日は、まずちょっと道の駅湘南昨日やってなかったんでもう閉まっちゃってたんで、うんちょっと見に行って、本日の目的地はひたちなか、はい。茨城県の方まで移動していこうかなと思っております。予約はまだ何も取っておりません。うん。宿泊する場所は決まっておりません。はい。まあ行き当たりばったり系で。一つは間違いないなって思ってるのは、一回行ったことある阿字ヶ浦のうん。 RV パーク、はい。海沿いのね、うん。あそこだったらシャワーもあったよね確か。うん。あそこが空いてたらあそこがいいのかな。うん。ドッグランもあったよね。ドッグランもあるんで、うん。旅にはいいかなと思うんですよね。はい。キャンプ場もあるんだけど、ちょっとね一個行きたかったところが今電話したら空いてなかったんで、おお。めっちゃ人気の、あ、そうなんだ。はい、もう空きが全然平日もないっていうね、ヒルビリーキャンプ場っていうのがうん。あって、ちょっと後でサイト見てみて、はいすごいから。あ、そこ知ってます。知ってます？はい。もう全然空いてなくて、なんかでもネットではキャンセルがポンって出る可能性があるから、一応当日電話してみるといいかもって書いてあったんだけど、電話してみたら今日はキャンセルないですって言ってました。本日6号線の旅2日目よろしくお願いいたします。はい、じゃあちょっと待ってて。お散歩楽しかったですって。ちょっと待ってて、エアコンだけつけとくね。よいしょ。これちょっとつけときます。すごいね。なんか昼間はこんななんか綺麗な施設が開くんですね。すごいね。うごちそう食堂だって。わあ、私の大好きなタルタルじゃん。ん。大盛り唐揚げワンパック販売中だよ。持って帰れるよ。唐揚げ？うん。見て、タルタル。キッチンカーの大盛り唐揚げへー690円。大盛り。どんぐらいなんだろう。あ、これ今日の25食限定。そうなんだ。はい。あと人気なのがピーナッツが人気だからうーん名産だから、ピーナッツあそこのソフトクリームとかピーナッツの今川焼きとかも人気らしいです。じゃあパン屋さん。はあ、私の大好きなカマンベールのパンがありまするよ。パンにする朝。あ、なんかお楽しみ袋ある。500円？いや違うっしょ。あ、びっくりした。 2005円。チケットだと危ない。入場制限なんだ。中が混んじゃうから。ああ、そうなのかな。だからみんな早めに来て並んでるんだね。入れなくすなっちゃうから。ごいもんねこれ、綺麗で。入れないの残念すぎる。入ることもできないの。ちょっと結構待つんじゃないですか。初めてですけど、そんなの確かに。入れないなんて。外からチラ見できるかな。お目当ては皆さん何なんだろう。ね、何なんだろうね。何を買いに。直売所マルシェなのかな。お野菜とか。なんかタケノコとかピーナッツって書いてあったけど。道の駅湘南、すごいことになっておりました。入場するだけで並んでおります。さっきのパン屋さんにしよっかな。そうしよっか。木村ピーナッツ。木村ピーナッツ。ハレビの。ハレビの。こっちはベーカリー。ピーナッツ屋が作るピーナッツバターで焼きたてトーストをどうぞ。モーニングセットがあります。平日限定。ピーナッツクリームとゆで卵がついてる。ピーナッツアイスラテにしました。心臓病予防は落花生だって。ありがとうございます。とりあえず朝食はこのラテで。はい。これだけ。混んでたね。混んでた。これだけでもね、待ったから。うまっ。うわ、美味しい。ピーナッツが。味するわ、ちゃんと。ね、なんか新鮮な味がする。香りも良きです。モーニングセットとか書いてあって、ピーナッツバターを塗って食べられるトーストセットとか。へえ。なんかむしろそれが良かったんじゃない？平日限定で、そうなんか食堂の中で食べるやつ。人気な理由がわかります。メニューも豊富だし、楽しくなっちゃう。多分1回じゃ遊びきれないって書いてあったのは確かにって思った。サイクリングもね、楽しそうだし。本日の
目的地なんですけども、はい。ちょっと折り返し待ちでまだ確定してないんだけどほい、空いてるって言ってたんで、はい昔行ったことのある RV パークランドポート味ヶ浦さんに決定いたしました。ブラボー。はい、動画にもなってるんですけど、はい中港のお魚市場、うん。昔行ったことあるよね。行きました。はい、牡蠣食べた。生牡蠣が有名ですごいでっかい市場。そう、うんニコメリともね、ご飯食べられるうんエリアがあったんですよね。まあ大洗の方ですよね、うん味ヶ浦ひたちなか市になるのかな。本日はそこまで行こうかなと思います。お、どんぐはい、らいあるんですか。 90キロ2時間半ぐらい、おお。まあ、直行すれば、まあゆっくり行くんで3時間ぐらいかな。一応ね、まあ、6号線沿いではないんですけど、まあ、6号線からちょっと外れて海沿いに行く感じですね。またすぐ戻れる感じなんで、うんこの旅ははいあくまでも6号線で北上するっていうことなんで、はい。全部を6号線の沿いの道の駅とか沿いの RV パークってわけではないので、はい。はい、ちょっと外れさせていただきまして、はい海沿いですね。で、うんちょっと気になったのは、うん。4月の中旬から大洗サンビーチってところでもうちょっと手前なんですけど、で潮干狩りができる。やったことないやりたい。でちょっと調べてるんだけど、はい俺も潮干狩りやったことないからどうしたら潮干狩りできるのかわかんない。潮干狩り未経験夫婦。中旬からできるらしいんですけど、それでさ、日がったら、ハマグリ取れるらしい。今ですね、大洗の観光センター、茨城大洗観光課はい。っていうところに潮干狩りについてお問い合わせさせていただいたんですけど、うんすごい混んでいると言ってました。混んでるんだ。もう始まってるんですかね、潮干狩りって言ったら、何にも未経験で分からなくてって言ったら、すごい人ですよって、混んでますよって言ってて、一応ルール的なところをお伺いしたんですけど、ペットボトルのキャップよりちょっと大きいぐらい、なんか大きさ的には3センチ以上のものだったら取ってよくて、で1人1日1キロまで、はい。あ、それはなんかね書いてあった。3センチ以上の1キロ。そういうルールがあって、あと潮が引いている時にしかもちろん取れないからって、手前の方だとほとんど取れないですよって。で潮が引いてるのがだいたい今日だと11時12時ぐらいで、それの前後3時間ぐらいまでが一番取れる時間帯。だからあんまり夕方とかになっちゃうとまた潮がだんだん満ちてきて取れる範囲が減っちゃうから、人は少なくなるけど取れる範囲も狭くなっちゃう、別に何時までとかもないからいつ来てもいいんだけど、だいたいそのぐらいの時間が一番取れるから、まあ、そういう時間は混みますねみたいな。駐車場が大洗サンビーチ第1と第2があって、第3は禁止区域らしいんですけど、第1と第2は駐車場が1台1000円で止めて潮干狩りに行くっていう感じで、道具のレンタルはないので、よく子供が使ってるような熊手みたいな、ああいうのとハマグリを入れるバケツかネットを持ってきてもらってっていう感じでした。ただ楽しいとは思いますよ、やったことなかったらっていう感じだったんで。ニコメリは留守番だよね。ニコメリもね一緒にどうぞって感じだったけど、リュックでリュックか、まあ平気な子は歩いてんのかもしれないけど、通り道ではあるんで、行くだけ行ってみますか。そうですね、まあ、駐車場渋滞が巻き起こってたらちょっと諦めちゃうかもしれないけど、まあそしたら市場行って買うでもいいし、そうですね。前回行った時の中港の市場に行ったんですけど、そこもねすごいよね、駐車場すごかったんですよ。混雑が。でもう市場もねもう大人気で、牡蠣をその場でもうほじくってくれて食べられるっていう列、並んでるお客さんもすごかったんですよね。でうちら結構朝早く行ったから割と食べられたけども、昼過ぎとかになってくれば来るほど混雑具合が増して、大人気エリアなんだよね結構。そう
でも美味しいからね。潮干狩りの風景ですらも見たことないんですよ私。俺もない。あ、ない、うんそのやってるところも見たことないから、テレビではあるんですけど、今日行くところも、火は使えないですね。コンロは大丈夫だけど。なるほど。まだ潮干狩りができると決まったわけではないのに、私はもうレシピを調べております。うわはー、これいいじゃん。とりあえずホームセンターかはい100均を探していこうと思います。とりあえずグッズを買って、うんなんかそれだけでもワクワクするね。まあできるかわかんないけど。それだけ持ってかわいそうなことになるかもしれませんけど。牛久、はい。なんかいつの間にか茨城にいた。確かに、いつから茨城だったんだろう。まあなんか、国道6号をこう旅してたら、国道6って書いてあるあの看板、青い看板がすごく可愛く見えてきました。この6号。これがそうシェビーくんのご飯です。うちらは会員だから158円。バーコードをご利用のエンジンが停止していることを確認し、かわいい運転手さんですね。今回初給油です。そうですね。157円。お、157円。一時に比べれば全然旅しやすいです。そうだね。よかったアルピーね。めっちゃサングラスになってるね。なってる？めっちゃサングラスだよ。テレビでもやってたんですけど、紫外線で目がやられちゃう人が結構増えてるってことで、サングラスデビューです。ゾフにプレゼントしてもらったやつ。そうなんです。それいいよね、変更グラス。そうそうそう。あ、これ銅入ってるし、紫外線浴びるとこういう色になるんですけど、車内に入って暗いとこに行くと普通の透明のレンズになります。タロちゃんは縁が黒、私が今ブラウンにブラウンのレンズ。すごいよね、本当にメガネになるもんね、夜。そう、色がゼロになるよね。ゼロになるんですよ。ほら、直で見るんじゃなくて、今ここに行けばうやってさ、見えなくなるじゃん、うちらが視界から。ほら、あのレンズを使ってみて直見しないんですよ、結構。ミラーで見てくる。理解してんのかな。5キロ。5キロ？悪いっすね。5キロだって。あ、2車線になった。お、本当だ。石岡空港があるんだ。石岡空港、うん、茨城空港。茨城空港。ジョイフルホンダで、すごい一時キャンプ道具が安くておすすめなのがいっぱいありますって皆さん言ってて、いいないいないいなって思ってて、私たちの住んでいる付近には全くなくて、ないよね。羨ましかったことを思い出しました。だってこっちの千葉、今ここは茨城ですけど、千葉の方の会社だよね、確かね。ね、めっちゃジョイフルホンダ多かったね。茨城か千葉か。でもそっちの方はいっぱいあるけど、山梨では見たことないんじゃない？ないし、神奈川行った時もほぼ見てないし、埼玉行った時に1店舗2店舗あったかな。埼玉はでも1箇所行ったよね。カインズかビバホームしかないから。ビバホームね。6号を外れて霞ヶ浦大橋方面に行きます。まもなく上野東京ライン常磐線、横切ります。横切る？横切って霞ヶ浦に若干出てかすめます。かすめる。そう、来た。これか。上野東京ライン。お、電車来る。小伊勢川って書いてありました。あ、なんか釣ってる。およそ800メートル先、右方向です。結構ガンガン曲がって海の方に出るためにガンガン内陸から曲がってきております。大きい湖みたいになってるところ、これは霞ヶ浦ですの端。もっとこっち。
こんな感じですね。奥に見えるのが霞ヶ浦です。田んぼ田んぼ田んぼ。ねえ、綺麗ですね。ちょうどこの時期、ゴールデンウィークぐらいの時期に前能登に行った時に千枚田の棚田を見に行った時に、白米千枚田。そうすごいちょうどね水が流れて反射してて綺麗な時期に見に行ったんですけどね。違うところに向かってますちょっと緊急事態。残念なお知らせです。事故が起きました。はい。まあ事故って言ってもその重大事故ではないし、何か怪我したとかそういうことではございません。なんか途中の道で、まあこういう今走ってるような道で走ってたんですけど、ちょっと狭めの道を走ってたら、対向車とすれ違う時にミラーとミラーが当たっちゃったんですよ。そうです。サイドミラー。はい。結構ねゴンって言ったからもうすぐ気づいたんですけど、絶対向こうも気づいてると思うんですけど、なんかすぐ止まれる場所がなくて、ちょっと行ってから U ターンしてきたんだけど、相手がいなくて、そう一応探したんですよ。その当たった場所戻ったし、まあ、向こうが進んでいった方向にもひとしきり走っていって探したんですけど、なんか相手方もね、細い道だったから止まるところないやってなってるかもしれないねって言って、まあその付近をこうちょっとうろちょろ探してみたんですけど、いらっしゃらなかったんで。いなくて、うちはもうその本当なんかかすった感じだと思うんだけど、ミラーがパーンって折れたり割れたりしたわけでもないから、多分本当に数ミリ当たった感じだと思うんだ。そう一応チェックしたけど、うちそもそも傷だらけでね、なんか別にこれだねこの傷だみたいなのもわからないです。正直普通多分ミラーとミラーが当たったら、どっちかが割れたり折れたりすると思うんですよ。それがないから、そうですね、多分向こうもかすり傷だと思うんだけど、相手がいないんで、報告を警察に入れたら、一応事故になるから、その事故の登録をしてくださいみたいな感じになったんで、どっちみちその相手を探して現場からは離れてたんで、じゃあ状況確認するので話を聞くのでどっかで合流しましょうっていう。そうなんだね。警察も事故が多くて時間がかかるらしく、なんかすごい遠くから来るらしくて、管轄の方が空いてないらしくて、なるほどね。それで遠くから来るから、センターラインもない道だから、一応ドラレコも見たけど、なんかどっちが悪いとか分かんないんですよね。とりあえずね、後からもしかしたらね、相手も連絡を入れるかも分かんないし、警察に連絡するっていうのが一番いい方法なんじゃないかって思ったので、事故の状況説明みたいな感じで残しておくんだと思うんですけど、それをやりに行くっていう感じです。そうですね。なので潮干狩りはできないかも。終わりました。一応今警察の方にも来ていただいて、近くのねなんか沼、そこでに来てもらって、ドライブレコーダー事故が起きた場所とかを伝えて、で相手からはやっぱ連絡が入ってないみたいなんで、現状相手さんは分かんないんですけど、でもこうすれ違いのミラー接触って聞いたら、まあどっちが悪いとも言えないよねっていうのが普通らしいんですけど、もし後に相手が分かって連絡が来るようなことがあれば、保険屋さん同士で話をしていただくか、五分五分っていう風に解釈するなら、もう自分のものは自分で直して終わりにするっていう、どっちかなんじゃないかなっていう見解でございました。油断してました。すいません。いやいや、もう一緒に乗ってるから助手席は関係ないっては思ってないので、本当なんか
私のせいでもありますから。いやいや右側にいるんでね。狭い道をねやっぱり行く時はね幅も広いんでうん。気をつけないといけないかなっていう感じでした。初めてのミラー接触だったんで、そうだね。もともとここにねなんか葉っぱ傷みたいなのはあって、まあキャンプ場行くとね。そう枝傷みたいなのはあったんですけど、なんかここの下についてるこれがついた傷なのか、でも確かにこれちょっとへこんだんだよね。へこんでるね。うんそこだけ若干違和感はあるね。うん、相手さんが分かんないことにはどうにもできないんで、もし連絡が後から来たりうん。したら、対応しようかなと思います。ということで時間がですね遅くなっちゃいましたんで、ちょっと潮干狩りがきついかなとそうですね。思いまして、今から道具も買わなきゃいけないから。ちょっとそれは諦めてビーチの近くには泊まるんで、うん。まあ明日でも行けるしね、天気良ければ。確かに。はい、ちょっと切り替えて今日は中港に行って、うん。お魚市場うん。あるんで、前行ったところね、はい。ちょっとなんかもう夕方になったら何も売ってない可能性もあるけど、うん。一旦行ってみてなんか買えるものあったら、うん。そこで食べてもいいし、うん。うん。まあ、買ってキャンプ場行っちゃっても RV パーク行っちゃってもいいしっていう感じで切り替えたいと思います。はい。はい、しょうがない、ちょっと気分的にね落ち込む部分はあるんで、安全運転をしてるつもりだったから、あんま当たるとかはないんで、まあね、これだけ旅しててうん一度もないですけど。一度もないからね。ここもなんかすごい綺麗なとこなんだけどね、あ、そうなのよ。この公園になってるんだけど、たまたまなんかねお散歩に良さそうで、うん結構ワンちゃん連れの方とか来てたけど、自然公園だから、うんなんか確認しないとちょっとね、あー犬が歩いていいまあそうだねかちょっと分かんないですけど、なんかすごい渋滞してますけど、橋が渋滞しておる。橋に入っていく感じですけどね。あ、そうなんだ。でも同様のこれまっすぐ行ってもいいみたい。ほうほう。まっすぐにしよう。今度あー、思い出した思い出した。すごいこれは路中ここだったっすよ前は。ね、そうだよね、そすごい混んでました。う諦めました。駐車場近辺全種類確認したんですけど、もう動かないからもう真っ赤っかだよ Google ナビはいすごいよ。第1第2臨時タイムズ全部ダメだっ全たね。部ダメだったので、ニコメリもいるしお散歩もできてないから、なのでもうスーパーに行って食材買って RV パークもほんと10分ぐらいで行けてしまうから、もうそこでチェックインしてニコメリも外に出してあげて、そこでご飯を食べたいと思います。もう日曜日の洗礼でしたねこれ。いやーすごい。昨日もさ、うん。なんだかんだすごい混んでて、そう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 。柏までね。うん。ちょっとね今近くの西武スーパーにやってきました。はい。なのでまあちょっとなんか海鮮系あったら嬉しいんですけど、うんテーブル椅子出せるし、いやすぐ食べられるお刺身とちょっとなんか調理できるものと変えたらいいなと思います。ここです到着です。お久しぶりです。2回目。到着。やっぱいいとこだあわ。ー本当いいところ。奥にねグランピングっぽいね、ああやってねテントもあるんですよね。ありがとうございますこんなんで大丈夫ですか。ちょっと出ちゃって。めっちゃ景色最高です。あ、すごい絶景じゃん。ねうん。いいところ。本当ですね。めっちゃいいですね。着いたよ。やったね。はいはい。ちょっとお待ちを。はい。おいで。おいでおいで。足にいいよほら。やっと外に出れました。退屈でしたって。ちょっとね、やめな。ちょっと行こうよ。止まってるとすぐね地面にスリスリしだす。頑張ってメリーファイト。頑張って。
ハウルの動く城に出てきそうなワンコの髪型にそっくりヘイっていうやつうまくないすごい、誰かが書いてんか。ね。波風が気持ちいいあ、いい匂い。ね。磯の匂いがする。ああそこの小屋かわいいよそこ座ってみたら。座ってみようよニータ。よいしょ。あかわいいこのカフこェ。れいいね。海沿いカフェあ、背中もあるじゃん。涼しいここ。涼しいね。ここに風がなんかスーってくる。うわー、寒くないんかね。あんなもう水入ってる。これで水入って風浴びたら絶対寒そうだよね。そう。私に書かせたら鳥の足とかこういうこうなるよなぜか正面私の鳥の絵いきます。はい。ちょっと待った。ちょっと待って。ちょっと待って、その手何？あれ反対向きで。すごい。すごい。そっくりだ。そっくり。なってる。うん。メリの色と一緒だよニコ。でもここら辺がいいか。はい、どうぞ。おお。いやガタガタとメリもすごいね。よし。ああいいね。無事に着きました。ありがとうございます。ありがとうございました。あ、グラス出しますか。おお、いい感じ。全然うまくいってない。でも泡まあ確かに分けてほしいぐらいだわ。サイのグラスです。完成。はい。嬉しい。サイのグラスでサイのするんだよ。初サイのグラスサイの。はい。いろいろありましたけど、いろいろありましたね。ここからはゆっくりやっていきたいと思います。はい。よろしくお願いしますよ。ろしくお願いします。サイの。サイのおお。すきっ腹すぎてやべえ。染み渡る染み渡るサイのグラスが染み渡るあ、最高。だって海で写真撮れるじゃん。海とサイのの、あ、すごっこれ。最高。すごっ。わあ、嬉しい。株式会社キャッチーズです。あれ。ちょっとうちら海外にも店舗を構えましてキャッチーズという名前になりました。怪しい。そう？あなたの気持ちも荷物もキャッチいたします。あ、いや、1キャッチ5000円です。一キャッチだけじゃん。いや、今物価がね高くなってますからだいたいそんなもんかと思いますよ。はい、これで1万円ですね。はい。よっ。なんか小さく見えるな。頑張れー。いける。あ、いけた。カメリも見てる。よいしょ。あ、いいですね。これはかなり見晴らしが良い。風通しも良さそう。あとパチパチだね。おお。大丈夫か。怖いよ。横に動くね。これ。うん。あ、分かった。これ乗りたいの？ちょっと待って。初めて設置してみました。かっこいいですね。セビーがなんか海っぽいんだけど、うん。アウトドア感も醸し出してくれて、ちょっとここのね、ひらひらはね、この止める紐がちぎれちゃってて、止めれなかったんで、家帰ってなんか補修するしかないの。縫うか。縫うしかないかね。うんちょっと上行ってみましょうか。はーい。それ開けてもらって、全開にしてさ、はい。中に垂らすじゃん。でそこまで靴で上がっちゃおうかな作戦。はい。でもここまで上がっちゃうと。
うやってはいはい。でここで脱いで、すごい揺れるな、意外と。めっちゃいい景色。すごいやっぱ高さあるとすごい見えます違いね。ますね。うん。今日ここで寝たいな。あ、風も通るし、うん爽快じゃん。わあ、どうですか今日ここで。いや、最高です。あー、いいね。やば。でエブリィよりも多分20センチぐらい高いんでうん。高さが上がりました。はい。まあ乗っちゃえば変わんないですね。乗っちゃえばわかんないですね。うん、一緒だね。うん。そうですね。うん。やっぱそれだけ補修したいな。まあ、これね。その紐、それ。これが切れちゃったんだよね、ふもとっぱらで。そう。風強くて、うん。ここか。鳩目にした方が良さそこうか。う。うん。はい。キャッチングです。おお。気をつけて。マジで。滑る。今、ニコメリははい。トイレタイムのため、うん。テントに行っております。早速、上ニコが早速してくれたんでよかった。あれ、2個ニコうんちしました。あ、2個だったあれ。メリはそう、朝してるし。あ、そうかそうか。ニコはおしっこもうんちもしました。やっぱそういう空間がないとダメで、コットとかだとずっとリードで繋がってるから、やっぱトイレがずっとできないんで、気配感じたり見てると、台の方をしてくれないから、なんかちょうどいいっぽいです。そうそうそう。誰も見えない視界に入らないから。人間から見えないからね。そう。飲みやすいですよ、これすごく。最初、こうなってるから、どんな感じにこぼれたりするのかなと思ったら、全然飲みやすい。これと同じ大きさじゃないから、うん。これがすっぽりはい。一缶入るからね。いやーもう買ってきました。お腹すいた。買ってきました。今日はそんな感じではい。晩酌したいと思います。ちょっともうね、先にビールが入って胃がカッカしてるから、すぐ食べたくて。食べよう。食べよう。醤油。はい、九州醤油です。九州醤油で味が浦最高です。最高。名前も好き。味が浦ね。そう。なんか、もう絶景ですから。全然ルーフテントじゃなくてもこっからも海全然見えてるからね。そうなの。うん音も聞こえて、匂いも、海の匂い。今日日曜日なんで、うんちょっとバイクがうるさいけど、それはもう運なんで、うんです。今って季節もいいからさ。そうそうそう。いただきますい。ただきます。このさ、マグロね、やばいビン。ビントロ？ビントロ。ビンジョウマグロ。うんいただきます。あうー。醤油と。うめえ。ああ、さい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 。久々の味が浦で、施設もめっちゃね、充実してるんですよね。そうなの。おいしい。美味しい。本当だ。やっぱりタイっぽい。タイみたい。今回はね、何も何もできてないって言ったらこれも旅なんでいいんですけど、リアルをはいお伝えできているかと言われたら、それは本当にそのままだと思います。そうだね。まあちょっと本当は潮干狩り行ったり、港じゃない市場、うん行ったりってしたかったんですけど、まあ、こんなもんですまた明日からリベンジしたいと思います。最後までありがとうございました。ありがとうございました。